方がいいのかなと思ったけど、まあ別にいいかと思ったのでやめました。普通でいきます。けんちゃんこんばんざい、ちいじさんこんばんざい。音楽かける。あ、またやらかした。またマリア、あれ言うとこ忘れてよ。ジャンピンナップジャパンじゃなくてバンザイファイターとか。まあいいや、今入れらんないし。とりあえずアバター書いてて、あー、ありがとう、嬉しい、やった。フランスはこんばんざい。あの方々の帽子真剣な嬉しいです。あ、そう、わかる、めっちゃわかる。そう、今日はカラフルではないよって。今日はカラフルじゃない、確かに。ほんとだ、マリアになってる、嬉しい。ケンちゃん、あーって、どうしたのどうしたのどうしたの。あー、今日入れとくの忘れたってたからね。あーってね、うん、そう、あーだよ。どうしようかね。やちさんこんばんざい。まあお誕生日ですね。クロムさんこんばんざい。自分でも実感湧いてないです。今日も可愛らしいって、ありがとう。自分でも全然実感湧いてないから、多分ね、お誕生日だとしてもね、忘れてるよ。いつか、私いつか絶対自分の誕生日忘れる。素敵やね。あ、素数、あ、素敵に見えちゃった。素数にやねえって。素数だ、確かに素数になっちゃった。タダラさん、あ、タダラさんありがとう。アバター書いてくれてるし。あ、みんな、なんかマリアのアバターに書いてくれてありがとうございます。ケンちゃんこんばんざい。あの、誕生日なんて案外そんなもん。まあね、もうだって18日になって、まあ、私の誕生日が多分次23日なんですよね。そう、23日の概念でいるから。でも今日誕生日だからで、ね、メンバーがいろいろ考慮してくれてるので今日のライブ頑張ります。マイボヤさんこんばんざい。犬が来たって。あ、ワンワン、かわいい犬。今日のジャンピはニコニコしてたって。そう。お誕生日迎える時間、お誕生日迎えてもわかんないかもしれないから、ちゃんとタイマーを見とく。ユリなんでユリ来てんの、恥ずかしい。じゃあ明日は何事もなかったように接するね。そう、23日がね、本ちゃんだからね、俺はね。でもまあ明日もね、お誕生日別にって言ってくれたら、あれ着替えたのにって。かわいい。保存できてなかったし、たぶん。スリカーのあれかもまだ反映されてなかったかも。今反映されてるよ。まあ、配信。早めの配信。いつもより早いね。いつも配信遅いから、ちょうどよかったかもしれない。テロさんこんばんざい。こんばんていって、こんばんてい。お誕生日です。そう、おにょにょにょ、あー、かち違うな、それ人違いですね。すっごい風強いんですよね今。対バン20時までに終わるのいいねって。そう、対バン20時までに終わるのはいいですね。レッスンとかだとね、ちょっと22時あれなんですけど。ジジェルさんこんばんざい。あー、わざわざアバター変えてくれてありがとうございます。まなちゃんこんばんざい。お誕生日おめでとう。でもでもさん、まだかな。うまいのかな、まだかな、まだかな、まだなんですよね。あと5分後かな。そう、お誕生日ってよく勘違いされるんですけど、まだですね。そんなに風当たり強い、風当たりが強くないで、風が強いんで、風当たりは強くない、別に。風強い、すっごい。19日東京あれば行くと思うって。おお、19日待ってる。クラブチットかな、待ってるね。鼻かゆい。はあ、花粉がね、やばいよね今の時期。まあ、カウントダウン配信とか言ってすっごい言ってるけど、カウントダウンする感じでもない。カウントダウンがあれだけど、お誕生日迎えたらおめでとうって言ってください。自分で言うのやだな。花粉ブーム空ぶかしして通過するんで、花粉大変。なきちやぽーってやっほー。こっちも今朝すごい風だったよって。あー、じゃあこっちに来たんだね。花粉症には全く意味ない。いいじゃん。え、おめでとう、ありがとう、早いね。まだだよ。昇格おめでとう、いつの話してる。昇格は2月1日ですね。もう終わったよ。終わって15日経ちましたね、もう。5年前。5年前というか4年前だけどね。
仕方ないアバター変えるか、いや別にいやいや変えてもらわなくても大丈夫だよ全然あの自由でいいです、別にアバター変えなくても大丈夫です。無事に帰宅しました。おかえり。あ、クリスタンド買おうと思ったけど送料1000円でやめたって、ええー、マジか、寂しい。でもそうだよね、送料1000円はねあれだよね。明けましておめでとう。あ、確かに確かに明けましておめでとう、それはそう。昇格おめでとう俺の推しに、あはは、ワロチありがとう。変えた、おお変えた、イエーイ。変えたアバターが1個前なんだけどね、それ。私が足軽ジャパンの時に、やった、あれ、イベントで作ったアバター。知らないうちに送料課金される。送料課金がね、されちゃうからね。本当にね。送料課金がされちゃうから。いや、本当にね。まあ、というわけでお誕生日なので。お誕生日しか言えないんだよ。なんかもう話す内容が、お誕生日しか今ないトピックス。なんかみんなないの？かわいいね。ありがとう。足軽ナバナの主人はよ、足軽ジャパンの時のマリア？出しませんね。お誕生日おめでとうのさ、お誕生日のツイートって何をすればいいの私。お誕生日のツイートって何を使えばいいの、昔の写真使えばいいのかな。じゃあ昔の写真使おうかな。全然わかんないけど、今日も可愛いねって、ありがとう。送料で正直もらったって、あー、あるよね。今日ありがとうだよ。うん。そやマリアが主役の一日だから、えへ。アークスタジオに入れました。ありがとう、嬉しい。今日も可愛いよ。ありがとう。バブー、どうした？俺はコンビニ手数料まで取られた。ほんとごめんね。まあでも私は何も言えないけどね。誕生日本人をニヤニヤして見てればいいのよって。恥ずかしい。そんな足軽マリアちゃんを見る、足軽ジャパンのマリアちゃんを見るには夏の陣。それはそう。夏の陣はそう。お誕生日おめでとうございます。あー、ありがとう。まあマリアお家に招こうと思って買った。ありがとう、お家に招いてください。ぜひ。めちゃくちゃ寒いぜ。そうだよね。あと30秒。本当だ、あっという間だね。というわけでね、よろしくお願いします。バンザイジャパン千葉県伝道師生のマリアです。22歳最後の昇格ポニーで見れて最高だわさ。あ、ツインテール強かったね。まあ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 、まあまあ、ツインテールじゃなくても私の誕生日なんで。ん？ん？ お誕生日おめでとう！え、もう？お誕生日おめでとう！パソコンが遅れてるわ。いや、みんなが一番。みんなが一番。わかったわかった。ありがとう、ありがとう。あ、すごい、すごい。ありがとう。あ、ちょっと待って、待って、待って。ギリ一番だよ。あ、すごい、嬉しい。ありがとうございます。ギリさん、誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。シュくん、お誕生日おめでとう。ありがとう。パンダちゃん、ありがとう。お誕生日会になってる。バクター、明けましてみよう。庭に子いないからやめて。そういうこと言うからね。おい、あの、私の家、組かなんかだと思ってません？あー、ネロさん、お誕生日ありがとう。ハッピーも誰か今ケーキ投げ、なんかすごい、ありがとう。スペシャルギフトありがとうございます。ケーキと、なんか、カード見て、ちょっと待ってね、読むからね。ネロさん、おめでとう、みんな着替えてくれてありがとう。カチさん、ありがとう。マグダルさん、ありがとう。お誕生日おめでとう。ありがとう。たかゆきさん、何お誕生日おめでとう。ありがとう。嬉しい。やった。シャウちゃん、お誕生日おめでとう。ありがとう。来てくれて。たゆたゆさん、お誕生日おめでとう。ありがとう。よしこおめでとうって。ありがとう。おめでとう。ありがとう。ダーン。ポイント上がっちゃうじゃん。くまくま、嬉しい。ありがとう。ありがとう。とか言っちゃった。嬉しい。でもなまさん、お誕生日おめでとう。ありがとうございます。くろむさん、お誕生日おめでとう。ありがとう。星もらった。お誕生日と、GTR さんありがとう。あやちさんお誕生日とありがとう。あ、まやぶよさん、ハートありがとう。じいさんおめでとう、ありがとう。思えば昨年私が東京まで出向いて塾にお会いしてましたねって、そうなんだよ。ありがとうね。お誕生日おめでとう、けんちゃんありがとう。お誕生日おめでとうございます。誰なんで、直接言ってくれたよ。ハッピーバースデー、まやぶよさんありがとう。にゅうさん初、
マシ君ありがとう、誕生日おめでとう、ありがとう。ジージさんくれたの、ありがとう。ありがとう。牛くんか、ありがとう牛くん、ラブレターか。わーわー、お誕生日おめでとう、ありがとう。ジャミタンこんばんじゃい、ジャミタンありがとう、お誕生日ありがとうございます。あら、ムイヒロさんありがとう。クラッカー、羊がたくさん、嬉しい。時間になるまで隠れた。言ってよ。今年も健康に行ってくれる、健康に行ってくれること、健康ですね。あ、誕生日と言ってなかった。本当だよ。言ってなかったよ。フランスは、あ、フランスはハートありがとう。デモデモさん着替えてくれたの。ありがとう。フランスはハートありがとう。ツイッターで真剣だったわ。ツイッター真剣大事。シャーチン、ダルマさん、ありがとう。あ、ふみちゃんふみありがとう。あ嬉しい。変な声出ちゃった。なんかすごい。おかしいこれ。牛くん、すごいね。ありがとう。おじさん、お誕生日おめでとう。お誕生日おめでとうっていうのと一緒に結婚しようよ。めっちゃ笑う。名古屋だから名古屋楽しみ。そう、前も名古屋楽しみ。控えたその2。ありがとう。嬉しい。あ、ハッピーバースデーありがとうございます。これ何、おび、ガチャミン、あ、ガチャミンの方だ。ありがとうございます。あ、あぶて、いや、いいのにいいのに、ありがとう。あ、バドラギーさんありがとうございます。お誕生日おめでとう、ありがとうございます。改めまして23歳お誕生日、ありがとう。コメントちょっと読み切れてなくてごめんね。ジッテアルさん、ありがとう、クラッカー。10個。お誕生日です。うじくん、クッキーありがとう。うささんおめでとうございます。ありがとう。ありがとう。23歳で最速ショッカーっぽいと思え、もう、そのままやからな。あ、みおちゃんありがとう、みお。嬉しい、みおだ。ありがとう。もうなんか、ちゃんづけちゃうんだよね。みおありがとう。嬉しい。レイジに米チャリできて、ありがとう。レイジ米チャリありがとうございます。クロモさん、ハートいっぱいありがとう。お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。これは何でお呼びすればいい？花木さん、1学年先輩。あ、そうそうそう。さよりいい年上ですよ、私。星の行列はドラマ誤爆。おろち。そうなのね。ごめんごめん。もったいない。大丈夫？いや、おめでたいって。ありがとう。クロモさん、ハートいっぱいありがとう。福子さん、お誕生日おめでとう。ありがとう。あ、星くんもクラッカーありがとうございます。嬉しい。ハート100個、クロモさんありがとう。3月6日、村姉さんもとうとうな、あ、6、7で行きます。待っててください。ぜひ来てください。お誕生日、あ、おたまさんありがとう。みおちゃん来てくれた。そう。ありがとうございます。あ、名古屋勝ち込みたる、名古屋に勝ち込みしに行くわけじゃないんで、ちょっとやめていただいて。みんな羊誰だかから、嬉しい。めっちゃ羊だけどね。あ、ねるさん、ありがとう。ラブレター、ありがとうございます。みんなにお会いしてもらって幸せだねって。幸せ。コメント読めた、コメントね、ばーって、イベントぐらいじゃない？読めなくなるの。すごい嬉しい。お祝いしてくれてありがとうございます。お誕生日になりました。まあ、23歳になりました。すごいね。18歳で入って、23歳になりました。声、笑い方キモ。やばくない？すごいね。年齢何歳重ねたんだろうって、5歳ですね。5歳重ねちゃいました。バンザイジャパンで5年間。過ごしましたね。改めて、初めてお誕生日祝えてよかったよかったって。あ、本当に。ありがとう。ちょっと、スクショ撮りたい。この、羊いっぱい。OK。推しの誕生日、お宅にとってガチイベですか？それ、それはそうだね。そうだね。そう、羊を数えます。後で数えるね。19もなれたのかって。マリア、フルニー !23 歳おめでとう、てってれ。あ、てってれ、ありがとう、てってれ。マリアさん、年上だ。いや、います、今更すぎる。あ、コッスンさん、ありがとうございます。嬉しい。あれ以来ですね。ありがとうございます。クラッカー、ありがとうございます。名古屋に治安の悪い人を引き連れてくる。しません。やめてください、そういうの言うの。ダメですよ。バンザイジャパンのメンバーみんな治安悪いみたいになっちゃうから。そういえば10代の頃から見て、そうだよ。マリアちゃんに年先に行かれちゃった。いや、シャウチン、年上。羊がついたら多分寝ちゃいますねっていっぱいいるからね。嬉しい。ありがとう。マリアが20歳。そうね。本当に、そうです。ありがとうございますね。もう昔からね、ずっと見てくれてて。ありがとう。おこだわ。5000円目節目でこのまま10周年も頑張って。10周年か。28だよ。体力が持つかですね。なんか笹とかみたいにすごいパワフルな、ね、パワフルってさ、尊敬するもん。私23で笹以下だと思うもん、体力。もうヨボヨボしてる。490歳にかなわないんですけど。どうしましょうかね。サーシャンこんばんは。マリアこんばんは言った？言ったか。キモちゃん70代。そんなことないよ。そんなことない。ハローさんおめでとう、ありがとう。遠征は特攻。笑っちゃうよ。
マレーさんに年追いつきたいのになぜか追いつけない。追いつけないよ。マリーの方が先行っちゃうもん。羊数えて寝るんだね。英国は母国。あ、母国語の人だから大丈夫ってことね。あ、なるほどね。すごいよね。すごい。うわ、上が全部羊だ。嬉しい。取った。マリアさんに年寄りつきたいね。これ読んだな。マリアさんが、マリアが特攻服の人たちを連れて引き連れて名古屋に、あ、うん。治安が悪い人、千葉の二人、やめてくださいよ。私、そんなに悪くないですよ。あんちゃんも悪くないよ。これから再配信して、あ、いいよいいよ、全然全然。行ってらっしゃいませ。あ、さや、待っててくれたんかな。忙しいのにありがとうって言っといて。泣くな、生、え、泣いてない。壇上全部羊よって嬉しい。めっちゃ嬉しい。ありがとう。28なら全然いけるって。28、イエーイ。ご自身マリアも無事迎えられたね。改めてね。ありがとう。一回スクショ入れましょう。ちょっと後でしてね。いい。ちょっと待って。いや、よかった。今やる。でもコメント見たいんだよね。23。これでいい？あれ？こっちの方がいいのかな？どっちがいいの？こっち？恥ずかしくなっちゃう。こっち。あ、そっち。今、あ、こっちあった。ん？こっち？うん。どっち？あ、今。今。うん。恥ずかしい。いい、いいもん。恥ずかしい。ダメです。お誕生日おめでとうすべ。あ、ありがとう、そうしゃん。おしの誕生日1年1分の祝日、生々そうで今日はドンパチます。楽しい。でも23日がお祝いなんですよね、実際。10年目はスイートポテトダイヤモンドだね。どういうこと？マリアちゃんのお誕生日祝えたの初めてで、ね、確かにケンちゃんに出会えたの初めてだったからありがとうございます。マリオ、マリオじゃないねん。マリオちゃうねん。マリアさんに年が追い越されたら大丈夫。いいか略。特攻服内で普通の学校で行きます。あら、写真撮ってくれんの？なんかしおちゃんみたいになってる、ふみの時の。ちょっとあのさ、画面映ってるよ。嘘でしょ。ほんとほんと。映さないで。痛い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 。もういいよ。ありがとう。好き好きマリアって、どこ服ないんで普通の学校で行きます。来てください、ぜひ。中学の頃から知ってるアイドルがこの間成人式迎え同じぐらい考えよう。それは考え深くなるよ。いつも親切してくれたよ。いや、こちらこそ。ばあさん。ありがとう！ハッピーバースデーありがとうございます。あいちゃんのアバターつけてる。治安が悪いから名古屋は野宿よ。やだよ。もう一人ダンちゃんなのか。そうだよ。マリアさん治安悪くない。スタンダードなだけだって。私治安はそんなに悪くない。悪くない。ずっと大好き。嬉しい。ありがとう。20枚しかいない。20枚スクショ終わった。スクショ止まらん。スクショそんなしなくていい。好き。好き。2列目も時間の問題だなって。ありがとう。お宅からどんだけ愛されたかよくわかる光景だって。みんながね、本当に優しくて。バンドジャパンのファンの方が優しいんですよ。やめてください。ユリアズハンド。あ、俺壇上にいる。壇上いるよ。今日は宴の一日だねって。本当に嬉しい。ててってってでって、おこおこおこ。自分を見失いそうって。確かに、どこにいるのか分かんなくなっちゃうね。こんなにいっぱいいると。あと23日行けるように頑張るねって。あー待ってる、okay. よろしくお願いします。んかわいい？漏れてる？フィルターがなんかさ、白くない？可愛いからいいでしょ。可愛いからいい、ね。俺お腹のちゃん、お腹のちゃん大丈夫だよ。とりあえず寝袋買って名古屋でお探し会議。待って、ワンマネーとコークの生なぐみさんちょっとビビった。ほら言われてるよ生なぐみさん。羊がたくさんでね、みんなが嬉しい。ありがとうございます。ちょっとゆり静かにして。ちょっと待って、こっちの方が可愛いよね。うん、いいよ。だから乗せるんかい。ダメなの？いいよ。生なぐみは過激ハオタク。ナバナグミさん過激派オタクなのかもしれない。ね、治安が悪くなっちゃうからね。マリアも治安が悪いってなるっちゃう。僕ではないはずって。あえとくんも入ってるけどな。ああ、牛くんがハートいっぱい。ゆりあちゃん可愛いからいいね。牛くんがなんかすごいことになってる。ちょっと待って、待って。ナバナグミさん大変だなって、山田さん。寝てたけど奇跡的に目が覚めた。嬉しい。ありがとう、ネロさん。今日、笹のね、動画載っけたからぜひ見てください。見てるかな？今一緒に住んでるんだよねって。住んでるよ。住んでます。俺、過激派ではないですって。確かに。ハート500。牛くんがすごいハートいっぱいくれた。特攻服ビビったけど楽しかった。あ、よかった。
ハート先行ありがとう。イベントじゃないよこれ。あのさ、マリアイベント中じゃないんだけどな。ありがとう、チユ。チユとか。チユ。ありがとう。ナナにポスターあげちゃったって。はぁ、おとたまさん、ユリアがね、飾ってるんで、ありがとうございます。ユリア、おとたまさんにポスターもらったの？背の高い方。あー、ありがとうございます。言ったじゃん、ユリ。だって、お名前まで聞いてないもん、マリア。あれ？ガチャミンの方にいただいたしか聞いてない。あれ？うん。おとたまさんにもらったの、ありがとう、おとたまさん。ユリア、めっちゃ喜んでてね、部屋に飾ってるんですよね。嫌ですよ、2階上がったら、私の顔があるの。1階に私の顔があって、2階に私の顔があるの。ちょっと嫌ですよ。わかった、じゃあ、ホールの天井に貼るね。いや、気持ち悪い。マリアさんが違うより、それはそっちやめて。組長が、いや、組長ちゃうし。ワンマン特攻服のナマナさん、センターの時立ち上がってて、初参戦の私はもう、そんなことないですよ。次、ナマナに次、特攻服ですねって。やばいじゃん、もう。すでにやばいじゃん。治安が悪い街でしょ。怒られるよ。飲酒配信無駄って、飲酒配信ダメですよ。赤さ大切にしますって、ありがとう。大切にしてください。マリア、ハッピーバースデー生まれて、恥ずかしい、照れちゃう。ありがとう。誕生日イベントチューン。こんなネガティブな過激派はいないよ。いや、わかんないよ。生な組に入ると過激派になっちゃうかもしれない。俺は放牧された羊みたいになってる。確かにみんな放牧されてる。ジャンガルうちにダメですよ。やめてください。やめてください。怒られるから。コスさんハートありがとう。生まれてきてくれて呼吸してくれて。全集中の呼吸しますね。360度全面にポスト攻めていこう。やだー。特攻服のタクが一番やばいオタクですって。やばいじゃん。うちの生田組さんやばいじゃないですか。次は等身大アクスタでしょって。やば。22歳卒業してもツインで卒業しないでねって。うん。するときはしますよ。え、待って。LINE まで来てんだけど、ユリアから。13分前に。お誕生日おめでとう。今気づいたな。多方面で来てるんだけど。今気づいたな。すごい3つから来てる。今気づいたな。じゃあ、ツイッターも来てんだ、これ、多分。4方面から来てるの、やば。ショールームでしょ、うん、ツイッターでしょ、うん、LINE でしょ、うん、ここでしょ、うんうん、?4 方面から来てる、やば。あと、あれか、インスタにも送っとくか。いや、いらない。インスタやってないから。インスタ私やってない。待って、僕だって初番まで、まだ出会ってから16週目よって、すごい短いね、そう考えると。俺なんかただのおっさんですって。いや、そんなことないよ。あ、レナだ、レナありがとう。あ、しかもレナわざわざ、あ、ユリアが大喜び。レナありがとう。羊まで着替えてくれて。あ、ちょっと、埃立つから。レナが来たから大喜びしないの。おしね。はい、ありがとう、おしね。うるさいよ。誰のことかわかりませんね。って。夜の千葉の海、生で海、バースデー総会っすね。ディアは。あ、牛くんの等身大アクスタ、マリアが欲しい。マリアマリア、誕生日、ありがとう、マリモリさん。みんなでお祝いできるの嬉しいなって、嬉しい。ダダってさ、ん？ダダってださん。ありがとうございます。誕生日おめでとう。ありがとう。誕生日、あ、ビーダマさんありがとう。僕の人生8期もらってくれてありがとう。人生8期いただきまして、ありがとうございます。等身大アクスタ送料込みでお願いします。確かに。モーティーさんありがとう。ゾウモーティーさんでありがとう。誕生日おめでとう。ありがとうございます。俺もみんなに染まってきたよって。おー、やったー。ありがとう。23歳の抱負は？あとでいいですか？そう考えておきます。俺まだ数ヶ月やわって。カツさん、数ヶ月。ありがとう、数ヶ月ってために。ゆりちゃん、おしかぶりってもひろさんに言われてる。ハート、おしかぶり、あれだもん、オッケーだもんね。でも、ゆりやの方が愛は強い。ダメだよ。はい。アクリルあれば、アクリルとケーキで写真撮れたのにって。あ、まだだったね。そうだね。そう、届いてから撮って。千葉の海沈めません。やめてください。え、誕生日にくれるの待ってる途中に。やだ。マリア等身大アクスタかな。つらい、強い。いらん。アクスタいらんから実物くれ。ダメです。お誕生日おめでとうわにって。ありがとう、ゆうさん。ケーキにアクスタに。気持ち悪い。ケーキにアクスタに、ゆうさんも気持ち。せめてさ、なんか、2本とさ、3本ろうそくとかにしよう。23本刺さったら、ボロボロだよ。あー、もうや、お誕生日ありがとう。素敵な一年になるといいんで、ありがとう。頑張ります。シュウさん、シュウくん、キュンです。キュンです。新たな一年に幸あれって、ありがとう。突然のマウントがすごい。レジンで、やばい、レジンやばい。というか、レナちゃん押してくれてて嬉しいだって、もひろさんが。レナちゃん大好きだもんね。すごいよ、マリアより押してるかもしれない、もしかしたら。まあ、マリアは除外だよね、もはやね。まあでも、レナが好きなんだよね。知ってる。
あ、まあ、まあ、僅差、僅差言わないの。でも、ユリアの害はついダメだよ。はい、かわいい。落花生畑に埋める、養分にしないよ。頭皮に火をつけないから安心して、何も言ってないです。うな畑の1階と2階の天井に投資の土を割って、やだー。やばいよ。俺の頭皮はいけど、何しまったアクスタ20キロ。やばいよ。ね、29本買ったらね、多分ね、足りなくなっちゃうよ。あの、推しの子、推しの、買ったら。ケーキに刺すつもりでしょ29本。やばいよ。推しの誕生日の時に29本、無事であればいいね。まさかアクスタにマイク設置してるかな。それはやりたい。23歳みんなのところね、しおちゃんが帰ったけど、盗聴器仕掛けたいって本当にいいなと思った。23歳ちゃん、マリアビ定着するでするでしょ。ああ、よーちゃん、マリアちゃん、おたおめねーって、ありがとう。おたおめありがとう。若頭、島田さん推しなのか、若頭ちゃうし。あ、しおちゃん、おめでとう、ママって、しおちゃん、ママじゃないっす。しおちゃん、ママじゃないの。しおちゃん、どこからママだと思ったの？お子さんがいらっしゃった。ママ、お子さんじゃないです。しおちゃんも来たでね。かずひろたん、こんばんじゃい。しおち来てくれた。しおちゃんもね、嬉しい。一緒に仕掛けようぜ。いや、やば。ゆり、ゆりやがしおちゃんに向けてハートしてるんで、それだけお伝えしておきますね。ゆりやあれだもんね。しおりな大好きだもんね。みんな好きだけどね。みんな好きだけど、しおりな好きだよね。うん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 。わかるわかる。はいはいはい。わかったわかった。はらっちまりさん、おめでとうございます。ありがとう。やばー、しおちゃんとじゃあ今度盗聴器仕掛けていきますね、みんなの。アクスタに。だ、階段一段ずつマリアのアクスタ設置を。恐怖でしかなくない？すっかりとマリアと呼んでしまってる。呼んでくれて嬉しいよ。え、ママ、ママじゃないです。今度アクスタ飯しようと思います。しようしよう、嬉しい。仕事中にマリアからアドバイス来るってやつ。そうだよ、仕事からあれだと。ユリアラブだって、しおちゃんが。あー、すごいすごい。やってる。ユリア DJ すぎワロだって。ユリアちゃんと趣味が合うってムイヒロさんが言ってる。そうだね。ムイヒロだそうだもんね。ちょっとマリアとシオちゃんの犯罪係数を測りたい。ダメだよ。シオリさんのコメントいつものユリアの配信時のシュークン感がすごい。スキメンシカって。今度アクロバットし、アクロバット？僕最初にすることがアクスタと後ろのフラー入ることで盗聴器が壊れます。シオちゃんだってよ、やばくない？あの、防水性の盗聴器にしよう。シオリの足こ、いっそがユリアちゃんわかってる。アクスタミッションやらないと来ました。マリアでやろうかな。ちなみにやったら初です。やろう。マリアとご飯一緒に食べよう。お家ででもいいから。お家ご飯とかで。外に出すの恥ずかしかったらね。お家ご飯とかでしてくれたらめっちゃ喜ぶ。いや、このコメント欄で普通に読んでるマリアさん化け物すぎんって。全然。申し訳ないけど、一つ一つのコメントをね、こう深く深くでこう読めないからね、申し訳ないんだけど、コメント読むの大好き。読み切れてなかったところって言ってね。オッケーだって、待って、オッケーじゃないんだよ。ダメだよ、しおちゃん。ここまで言っといてなんだけど、アウトだよ。あ、ビーナマさん、ありがとう。クラッカー、ありがとう。アクスタで顔面ケーキが怖いし、やば。マリア、もう、ダメだよ。僕、そんなママなんて言いませんって。ママじゃないです。しおちゃんがママって言ってるだけで。まあ、しおちゃんのママではないんですよね、マリアね。でも、しおちゃんがね、マリアのこと好きでいてくれるのめっちゃ嬉しい。僕そんなままでこれ言ったらアクスタメージはもう千葉県の千葉黄色い人でマリアだな。ママイチュキチュキチュッチュッ。あやとくんちょっとそれ本当に面白すぎだよ。アクスタメージ我が家のテーブルいっぱいだし。あ、バンバンさんごめんなさい。おむつの方だ。よくふみちゃんが言ってる方。あ、ハルオッチハルトブありがとう。パパじゃないね。そういうことじゃないの。ママじゃなかったらパパだったらいいってことじゃないの。オッケー。ミルクレープ美味しいね。美味しくなっちゃう。海外のサイトあるかも。防水、いや、夜、あのね、タオルさん、あの、知識与えちゃダメよ。マリアに、マリアとシオちゃんに知識与えちゃダメ。深く読まれない軽いコメントを心がけますって読んじゃうかやらね、そういうやつに限って。そのために本追加したね。じゃあ楽しみにしてるね。誕生日、あー、ニナさんありがとう。嬉しい、誕生日メットあってありがとう。シオちゃんのママなら俺は孫かな。え今日はイチゴたくさんのケーキた。イチゴ大好き。お姉さん、まだお姉さんダメですよ。まだお姉さんなんじゃないか。目が怖い。目が大きい。あやとくんにお姉さんと呼ばれる筋合いないんですけど。怖い。おむつはセンシティブじゃないのに、一泊が前にはバンバンそうせる。確かに、おむつはセンシティブじゃないからね。待って、笑い止まんない。よろしくお願いします。
今度話しようね、バンバさん。バンザイジャパンのサイコパスだとやめてください、勝手に言うの。ゆりさんフォローしてて焦った自分だって。ハギキングさん、やってくれて。数枚でかい。そうじゃないの。マリちゃん、配信恒例のおぎりが、ほらー。そういえばさっき誰かさんの誕生日ケーキ食べたなって。お誕生日、まだまだツイッター見れてないんだよね。ありがとうございます。ごめん、配信準備とか、いろいろと家帰ってきて意外と洗濯物やったりとかして。マリ優しい子よって、あ、すごい、ありがとうございます。褒められちゃった。私今日ね、なんかすごい星投げとかいっぱいありがとうございます。ね、何ゆり本当コメントが大事なの。ゆり今ね、あ、今じゃない。ゆり今日ね、ケーキ奈良に買いに行こうと思ったけどね。かわいい。そういえばね、松葉杖だったと思って買いに行かなかった。かわいい。何これかわいいね。た、家族になろう。いや、みんなで家族になる歌じゃないよ。協調性がないと思われるの気が、いやいや、腹落ち大丈夫だよ、全然。これ2位なんで、全然大丈夫です。優しいサイコパスなんか行く文面見たらちょっと怖いんだけど、大丈夫かな。いや、まあ、歌プリのキャラクターのケーキなんだけどね。あ、歌プリいいね。リリアちゃんいただいたらマリアのギアスが覚醒すると。か、松葉杖でケーキ振り回そうって。牛くん、ユリアに変な知識与えないの。ユリアは攻めちゃダメだから、マリアみたいになっちゃダメだよ。ユリアは純粋のままで、あ、純粋じゃないな。もう純粋じゃないもんね。純粋だよ。ここまで純粋な女の、ちょっとこっち来て。なんか、キラキラついてるよ。ああ。ここまで純粋な女の子はそうそういないよ。はい、協調性がないって、おじさんいいよ、そういうところ好きだよ。うちの推しが来ないって、あ、コマ？コマは、でも全然マリアもコマにお誕生日。あ、待って。あ、すごい。ちょっと待ってね。申し訳ないんだけどね、すごいいっぱい LINE が、ありがとうございます。さん、お誕生日おめでとうございます。ありがとう。マリアの優しさが俺はいつもありがたいと思ってますって。嬉しい、ありがとうございます。めんこいなマリアさんもゆりちゃんも、嬉しい。ゆりちゃんが23日マリアにケーキが、いやいや、今までと会場違うんで汚したらやばいんで、それはエスケープ。時間が凍った。突っ込もうとして噛む子。今日九十九里、あ、へえ、やった、ありがとう。千葉県最高。家族純粋じゃない。そう、純粋じゃないです。どこ純粋、え、昔は純粋だったよ。今も。じゃあ、10文字以内で自分の純粋さをプレゼントして。家族になるって定型文だったっけ。定型文じゃないです。自分で自分のこと純粋っていうか、だいたいゲフンゲフンって言われてるよ、ほら。面白い姉妹だなって。面白い姉妹、ね、キラキラだったら画面元気。ねねのことが大好き。かわいい。よし、優勝。やっぱ千葉県民しか勝たんなって。千葉県民が千葉県、バンザイジャパン全員揃って、いろんなメンバー揃ってるからね。いろんなメンバー好きだけど、マリア千葉県。キラキラだったら顔面ケーキ？ハイキングさん、ダメです。そういうこと言っちゃう。え、うち主催者だから責任取れば OK でしょ。いや、ダメです。ダメです。責任取るとかの以前の問題。今、しおちゃんから、あれが来た。あ、こっちで見ればいいんだ。しおちゃんから LINE が来たな。元千葉県民、最高千葉県。なんか手がすごい痺れてる感覚がするんだけど、大丈夫かなこれ。なんだろう。はい、というわけでね、まあ、ありがとうございます。お誕生日おめでとういっぱい。じゃあクリーム取るわ。そういうことじゃないんですね。今も純粋だよね、俺は信じるよ。だってソウちゃんが優しいね。ユリアにはそう優しい推しがいてよかったね。うん、どこが純粋なんだかね。はぁ、私待って待って待って、どうしたこれ。うわー、すごい、すごいいっぱい。来てくれた、嬉しい。え、かわいい。ちょっと待って、しおやからこれくんの、マジで。しおちゃん、ありがとう。問題起こすと、しくんさんの髪がへ、もともとなくない、そんなに。じゃあ俺も上手でマリのこと大好き。あ、嬉しい、ありがとう。ゲン同じ千葉県民ね。千葉県民、もっと柏市民でしたね。じゃあクリームのアレルギーというのにするわ。クリームアレルギー、わし千葉県と長野県の母で実質マリアとコマの子で、ちょっとあのさ、言い方が良くない。僕もマリアさんもユリアも大好きだから純粋じゃないかもって。あ、いけないんだ。一人で爆笑。あんあん、千葉県の謎、船橋市の松戸市長ってなんで謎なの。まとまとなくない、そんなに。ごめんね、お子さん同期だもんね。うん、嬉しい。リンから来た、リンからお誕生日おめでとうが来た。嬉しい。かわいい。
しおちゃんに可愛いって一言送りました。ちょっと今返せないからね、マリアね。ゆりには？ん？あ、待って、しおちゃん。ね、しおちゃん既読つくの早い。なにこれ、なにこれ、なに怖い、怖い、怖い、なにこれ。ハッピー。しおちゃん、わろた。ゆりやの既読後でつけるね。何これ怖い。幸せいっぱいだねって。幸せいっぱい。生ぬみすぐ髪の毛なんですよね。私言ってないんだけどね。最近ふさふさ。よかったね。どこが？あ、ここら辺。あ、よかった。ごめん、ゆりやから怒られた。どういう人の子。ダメだよ、いけない。どっちかにしたけど。そうだよ、逃げて。千葉県の、うん、千葉の海にドラム化しし、しません。違う、髪の毛の話大丈夫。何も言ってない。マリアちゃんとユリちゃんの配信聞くと心綺麗しだけと思う。なんでだろう。そんなことないよ。私の心が綺麗だから。静かにして。とりあえずユリと結婚していくか見せて。一度マリアさんと僕が結婚してるかもしれない。それさ、バツイチになるってことだけど大丈夫かな。メンバーの人と仲がいい。そう、メンバーみんな仲優しい。え、かわいい、しおちゃん。見てこれ。ユリもって、ユリも。ユリアもいいですかって。ダメだよ。ユリアもいいですか。ダメです。ダメだよ。ダメです。ちょっと私ニコニコしてる顔見ると、 こっちも幸せになるよ。確かにニコニコしてるの楽しいよね。どこがそう。ちょいちょいちゃちゃ入れる。ユリアちゃんうるさいんだよね本当に。もうユリも来いか。23歳初めて口にするも何かなって。あ、でもまだ私のユリ。待って、シュウちゃん見てるよ。ユリアも一緒だよ。だって大喜びじゃん。ダメだよ。でもイマリアさんとは家族のままですよ。どういうことかな。私の指が最初の。やだ、暴れないで。本当に食べるよ。ねえ、待って、かわいい。何これ、そのこの。ありがとう。え、撮ってよ。嬉しい。すごいね、こんなんできるんだね。へえ、嬉しい。リンリンからプレゼントもらっちゃった。ちょっとユリアもプレゼントを選ぶか。ねえね、ジョイコンでしょ。ジョイコン欲しい。ジョイコン。どうせマジ下が効かなくなってくるから、ジョイコン。ユリアからの誕生日プレゼント、ジョイコンでしょ。あ、ユリア誕生日プレゼント。あ、ユリアからの、うん、あ、全然嬉しい。ママと、ママと折半していい。折半じゃなくてユリ。あの、割り勘ね。あ、折半はちょっと違うから。違うの。え、かわいい。ちょ、マジでかわいい、ほんとに。コマのスタンプ送ろう。これで。ね。シュードラ嫉妬案件。食べなく幸せねとこ、あ、待って。マリアとはこのままの関係でいたい。仲良くいよ。怪我人をいじめるなんて怒られた。とりあえず何時まで大、あ、決めてなかった。幸せね、食べるんかい。食べようとしちゃったらダメだった。あ、ジョイコンって笑う。折半って、ほら、折半って笑われてるよ。プレゼント匂い棒でいいって。なんで何がちゃうの。折半ってなんか違くない？折半と割り勘と一緒じゃないの？折半していいって言うけど、なんか使う言葉がこ、あの、女の子らしくないんで、割り勘とかならまだわかるけど。私割り勘派じゃないから。あ、やべ。もう私向こう行くね、ほんとに。割り勘がバリカンに行く。バリカンでいい。羊の毛刈りだ。しし。二人なら折半でいいと思うけど。あ、確かにね、折半だからね、半分だからね。なんか子供が使う言葉じゃないんだよな。子供じゃないわだもうマリアね、あれなんですよ。あの、ユリアのこと未だにね、ちょっと年下にずっと、年下の、違う、なんか子供に思っちゃう。ユリアちゃんかっこいいだってよ。バリカン派じゃないのねって。バリカン、まあ完全間違いだ。そう、完全間違いではない。家賃とかに使うよなって。怪我人をいじめるの言ってない。怪我人とは言ってないですね。24歳まで。ちょ、待って、あと1年配信しなきゃいけないの。大変じゃん。まだ狙んないよ、それ。君、割り勘派？俺、私、折半派。静かにして。ゆりちゃんはバブちゃんだもんね。あー、バブブブブブブ。あー、や、ちょ、すべやって。ありがとう。初すべ。23歳で初めて見たすべ、初すべ。本気じゃなかった。初すべ、本気じゃなかった。初すべ。いつの間に年に抜かれたって。あ、年に抜いちゃった。私バリカン、クマさん配信始まったって。え、見たい。あたふたしすぎって。あれ、え、ね、いつの間、え、ゆりえちゃん男らしい。実はゆりえちゃんの年齢はって。あ、
いつの間にか年の流れだってユリアにね、やばい、やーい、バーブちゃんって言われてるよ。ネネだよ。バリカンで羊の毛刈り、あ、マリア？ネネがバーブって言ったからだよ。マリア好き、あ、好き。ね、ほんと、あ、やめれやめれちょっとやめれ。ショールームってコラボ配信できるんだよね。やらせ、アンドロイドできないね、まだね。あ、なんかあの、なんだっけ、その事務所と、なんか事務所の、そう、なんか事務所の許可が必要らしくて使えないんですよね。アンドロイドできるよ、でも。うん、できるんだけど、事務所の許可が必要だからできないんですよ。ミヤチヤホイってありがとう。マリアちゃん誕生日おめでとう、ありがとう。うわさっき好きって言った時はめちゃくちゃスルーしてたのに、あのね、全部ね、マリア追えないからね、ごめんね。マリア本当に好きってありがとう。プレゼントでバリカン来たら笑うって、バリカンいらないな、ね、マリアバリカン使わないからな、クッキーのか、クッキー狩る時に使うから。でね、リキッドの、あ、本当だ。あ、改めましてお誕生日ありがとう。そっか、それか、事務所、そう、事務所はそうなんですよね。じゃあ、あやとくんとコラボ配信する特攻服で、え、やってよ、じゃあ面白いから笑ってみるね。すごい、ありがとうございます、みんな来てくださって。どうしようかな、40分までにしようかな。40分までやりますね。私も何回言うの、ジョーの奥にも出てきたから。マリアちゃん、あー、ミッチーさん、ありがとう。誕生日と素敵な一日になりますね。ありがとう。ありがとうございます。私もマリア好き、補助補助。補助しないの。あー、事務所が NG でした。あ、牛くん事務所、バリカン使わない、手でもし、怖い怖い。俺の誕生日の2週間後なのよねーって。2週間後、そうそうそう、かっちゃんと誕生日近い。お姉ちゃんから見た妹はいつまでも小さく見えるのかもね、いい意味でねって。ああ、まあ確かに子供扱いしちゃうかな。プレゼントにゲンチャリ来たら笑う。確かに。まさかアクスタにバリカン機能搭載してしまう。すべって。あ、やすぎちゃん、ありがとう、ラブレター。いっぱい、ありがとうございます。いや、私もうシャベル浴びてゴロゴロしてるから。いいなー、普段バリカン、あれ、持ち歩き、いや、持ってないっす。やめてください。あー、金魚の歌もう、ユリア戻ってるよ、ここで。軽自動車のプレゼントした。なんで本気できそうで。毛がある。軽。え、完璧じゃない？うん、今んとこ完璧。マリアさんの配信 BGM、あ、ヤマト全然流れ、入ってないんだよね。ごめんなさいなんだけど、あの、あれ入ってない。1フチにいたか3番材全部入ってない。朱色の私をよ。早く23歳のマリアに会いたいって。あー、そうだよね、会いたいよね。誕生日おめでとう。あー、ゆうまさんありがとう。今日ぶっぱ話したとき、ぶっぱ話したことが精神的安定剤役割で大変助かりました。あ、よかったね、お財布見つかって。本当によかった。安心したよ、マリアが。マリアが安心しました。安心しました。よかったです。全然嬉しい、ありがとう。また今度お話しましょう。あ、車の免許持ってる。普通免許。アクスタに盗聴器つけてくれるのあるよねって。本当につけるよ。あ、それは喧嘩売ってる。ごめんって。いっぱい用にドーン、普通用の本物バリカン。クッキー用になっちゃう、それ。ふみさんの配信で聞いてこなきゃいけないんで、ごめんって。24歳のマリアにいつも会えますかって。いや、まだ会えないよ。しばらく、あと1年後かな。てっぺんマリアちゃんに駆られました。ごめんって、ケンちゃん。勝っちゃった。ユリアなら絶対このコメント量追いつくのに1時間かかりそうって。あー、まあ、ユリアはね、あの、一つ一つのコメントをね、こうね、じっくり読むからね。マリアの、こう、コメントを読む方を重視しちゃうから、ポンポン読んじゃうの。ごめんって。だから、なんだろう、コメントじっくり読んでもらいたい人には、好かれない。ちょっと静かにして、本当にコメント読んでる。私もう向こう行く、本当に向こう行く。やだ、ここにいていい？さて、私もう充電ないの。あ、そうなの？あ、ここにあるよ、充電。向こうに行かせてくれない。生のマリアの同意は僕がありがとう。私うるさくて23歳のマリアと結婚できません。ちなみに腰の状態何割、お、いいじゃん。だから軽自動車プレゼント、そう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 。次必ず行くのよろしくねって。話したいことが実はあって温め、あ、そうなんだ、ありがとう。待ってます。全然お話ししたことなんだろう。待ってますね、ありがとう。結婚28時でいいよ。待って、めっちゃ後でね。真顔で盗聴器つけるよ、すごく。23日でマリアさんに会って2周年のマコさんがいるライブに行く予定って。あー、そうなのね。23日来てほしかったけど、めっちゃセンター祭だから。もしよかったら一部とか、一部あと二部で昼の部夜の部ってあるから、どっちかでも来てほしい。待ってるね。ね、会って、マリアに会って2周年でマリアの生誕があるってことは来てほしいなって思う。勝っちゃったハート。突然のカラオケ配信って逃がさないよね。逃がさない、意地でも引き止めてます。
から19日東京に行こうだ。なるほどね、ありがとうね、そう言って思ってくれて。東京あったら嬉しいね。次会うとき改めてお試しするねんって。お、待ってます、ありがとう。金魚の歌をもう踊ってみたらできるね。ちょっと違う、まだ早い。ちょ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 、ユリアのアクスタいつ出るのって言われてるよ。誰全ライライライス来世でもない気がする。マニアさんも十分コメント大切に読んでくれてると思うよって。あ、うん、一つ一つコメントちょっと静かにして。マリアもコメント大事に読んでるんですけど、こうすごい掘りすぎることはしないです、ごめんなさい。でもコメントは大事に一つ一つちゃんと読んでますよ。マリアに会って何年、100年ぐらい、実際のこと言うと5年かな。でも100年ぐらいの気持ち。一部ってマリアさんいるんだっけ。とりあえずマコさんに生の組で認識されてるって。そう、いるいるいる、生の組で認識されてんの、最高、やった、ありがとうございます。マリアさんの単体撮りたいから頼ますって。ありがとう。あさきちゃん、いつユリアちゃんのアクスタ作ってる。そっち、ちょっちメンバーの誕生日調べるか。全く知らん。あ、そうなんだね。この後ね、ふみちゃんが、ね、20日にあるよ、お誕生日。今週かな、会えるの、お召しに行くねて。おー、ありがとう、嬉しい。やばい、何をコメントしようか忘れちゃったって。あ、全然、思い出したらコメントして。でも40分までにするからね、あと2分ぐらい。あ、おじさん、こんばんは。やっほー、約何年経った、え、まだ1年も経ってないよ、ハヤト君。何言ってるの。でもそれぐらい、ね、濃いよね。伝わってるよ、いつもありがとうって。え、ありがとう。読んでくれてるし、ありがとう。あ、ありがとう。この数月割と濃いマリアになって。あ、確かに、ほんとね。嬉しい。あれ、出会ってくれてありがとうございます。僕、しかも僕が作ると1個1枚だったか。ゆれちゃんのアクス等身大、等身大、やば。いらんわ。1億年と2000年前から。1万年より1000年前から愛してる。あ、え、誕生日3月11日。あ、え、そうなの、ミッチーク誕生日3月11日なんだ。オッケー、お誕生日おめでとうしようね。マリア、彼よ、こまで。俺、あ、まこ先生。同じぐらい聞いた。いや、ほんとにまこ先生の、マジであれはほんとに泣く。多分今日はありがとうございましたって。あ、そうそう、おじさん、ありがとう。俺もーって、これからよろしく、生ありやって、ありがとう。あすきちゃんが出してくる。わろち。奇跡はこれからでしょう。微妙な日ですがって。まあでも世間的には微妙な日かもしれないけど、それはミッチーくんにとっては大事な日だからね。それは全然違う。生野さん、出会ってからクイズだと0時ぴったり歌を見るくれたから神って。でも、もちろんだよね。当たり前ですよね。ユリアの時にはくれなかったってかもしれない。もうユリアの時はちょっと寝てた。ほら。ミッチーさんはマリコ様と一緒なのねって。あ、マリコ様ね。マリアは私、ありがとうミュウちゃん。アクスタ上限いっぱいまで買ったらお金なくなりました。お誕生日はこれ、これからもよろしくお願いしますって、ありがとう。誰よりも早かった。なお家族から未だに言われてる。振動、振動。言ってっていいなよ。誕生日はマリアちゃんにお祝いしてもらいたいなって。ケンちゃん誕生日いつだっけ、全然お祝いするよ。いや、ユリアは僕の誕生日忘れてたからそれでいいって。忘れてないよ、ユリアも。忘れてたよ。かばったんだからさ。お、そうなんすかって。ね。僕の時もおめめたい一番だったの、泣いたって。地方聞いてたらショールームの米をくれたって。いいよ、全然嬉しいよ。牛くんはね、気持ちを一番、ダメだもん、コメント言えないわ。素敵な一日になる、特別誕生日は特別な日だよってね。俺誕生日2週間前。ね、かつはお祝いしたから。ゆりやちゃんって。改めておめでとうございます。ゆう一年お配信ありがとうって。あ、ありがとう、あ、時間か。ありがとう、むひろさん。やば、9%。ちょっとその足もう動かんぐらい、しばいちゃん、ゆりやちゃんって言われてる、あやとくんに。ありがとう、むひろさん。というわけでね、皆さん、お誕生日おめでとう、ありがとうございました。ね、久しぶりに、すっごいなんか、盛り上がっちゃった。ゆりやちゃん、マリア越えの犯罪係数の気がしてきて、まあ、犯罪係数はゆりやは少ないですよ。マリアさんと同じ地球の鍵してします。それは全人類一緒。ね。ちゃんとツイッターは0時発射した。あれ、嬉しい。これ終電できてない。あ、ごめん。これつけてなかった。よいしょ。だよね。なんか泣けてる自分がいる。よしよし。イベントだからね。突然終わるのって40分に終わりにするって私は言ってたよ。
あとうちゃんと話聞いて。1時までやろう。やだ。ゆりこのままここで配信していい？ダメです。誕生日の定金簿を警察に押したら早かったって可愛いでものばさん。おめでとう、素敵な一夜集まりってありがとう。マリア真面目に明日も仕事だからそろそろ寝ないとねって、おやすみって、おやすみな、吉はだね。改めて誕生日ってありがとう。俺執行官レベルなんだけど、そうなの？え、今来たばっかりって。シャオチありがとう。牛くんは最初から来てる。はい、というわけでありがとうございました、皆さん。え、40分と言っても何何したいって。みんなそうやって、1時40分です。1時じゃない、2時40分。あ、やばいやばいやばい、0時。あれ、いつも1時とかでは0時の配信になるから。びっくりして。1時、あれ ?1 時。ミリアが配信できなくなるからダメです。大丈夫、あと1時40分。やだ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 。本当にもうマリア明日普通に洗濯これからしなきゃいけないんだからマリア。ミリアがしてきたよ。いや、いいから。足気がしてんだから。関根ち、あけんちゃんありがとう。YouTube でね、本当にもうおじさん。この先を深いとか関連者とかまだまだ楽しみなこと。そうなんだよ。楽しみにして、詳細がそろそろ来ると思うから待っててね。23歳の1年のが笑顔でスカート着てきてよかったってね。ありがとうみんな、ありがとうございました。今来たばっかり。え、ミリアさんごめん。おやすみ、今日も寝たが一番、あ、ごめん、気づいた。今日も寝たが一番可愛いよって、おやすみって今起きてるやんけ。髪伸びすぎて、とりあえず明日は毛刈りして、あ、いいね。園長入ります。園長入りません。マリアお疲れ様、ゆっくりするので、おーっと、ま、じゃあ園長決定じゃん。園長じゃないね。はい、じゃあ、ありがとう、間違えたの。間違えたの。おいらの誕生日からマリアに会えてない。確かに、犬屋さん会えてない。園長、いや、ごめんって、間違えたの。早く会いたいね。会いたい。早く1時間、いや、寝る。配信、ありがとう、作業部さん、ありがとう来てくれて。まゆちゃん、勝ちね。これから洗濯機入れば洗濯するよ。あと1時間嬉しいなって。ごめん、けんちゃん終わりにするから。そろそろ抱負いい。あ、バンザイジャパンにとって、必要なメンバーでいられるように頑張ります。はい、バンザイジャパンにとって、真面目に、バンザイジャパンにとって、必要なメンバーでいられるように頑張ります。一時間違えたんだよ。オールナイト日本マリア。やだやだ、寝る寝る。マリアに2号案だって、アンジさん言ってない言ってない言ってない。マリメマリア、正直。そうやって。こんばんは。あー、白猫さん、ありがとう。大丈夫ありがとう。サジ、集まりありがとう。必要よ、マリアって。あー、うん。必要でいられるようにね、頑張ります。1998年に潜れて、長野、そうなんですよ。ね、ま、羊年のおっさんより改めておめでとうって、ありがとう。素敵なマリアちゃんでいてねって、ありがとう、頑張ります。今日最後の宿舎タイムいる？いるんだったら。また。う。に。かわいいね。かわいちい、かわいちい。恥ずかしいから、見せて。おやすみマリア、ここからちょっと寝る。マリ、充電やばいんだよ。6% なんだよ、もう。できないの。配信したくてもできないですよ、6%。おやすみマリア、ここから、これ読んだな。未来、英語、ナバナマリア、必需品みたいな言い方するやん。とりあえず、マリアさんがいれば、マイライブ同一とチキ売上3K確定するから、いつも、生々しいよ。やだよ。生々しいよ、話が。岸さん、ああ、ありがとう。こんばんは、私におめでとうございます。ありがとう、岸哲夫さん。ありがとうございます、岸さん。哲夫さんでいいか。哲夫さん、ありがとうございます。こういった時、サインタイム入ります言ってないです。あら、かわいい、かわち。ありがとう、かわち。あ、すごい。兄さん、かわち。ありがとう。充電切れ返す。そう、充電切れ。あと 5% しかない。はい、というわけで来てくださってありがとうございました。なばなばし、なばなばし。はい、ありがとうございました。スクショタイムやるとこコメント送ったが少し遅れた。はい、というわけでありがとうございました。皆さん来てくださって。はい。おやすみなさい。ありがとうございました。23歳になりましたんで、今年もよろしくお願いします。では。またよろしくお願いします。お疲れ様、ありがとう。 GTR さん、かわいい。タラタラさん、ありがとう。タラタラさん、かわいい。ありがとう、ありがとう。本当にみんな来てくださってありがとうございました。あ、もうちょっと欲しい品買いに、ごめんって。誰かに投げて。配信おつまり、ありがとう。ユリアが待ってって言ってくれたやんって。おつまり、ありがとう。お疲れ様、ありがとう。おつまりはこれからも応援してるねって、ありがとう。おやすみなさいってありがとう。23もおつもりありってありがとう。おやすみなさいってありがとう。絶対ゆりの配信に入ってくるじゃん。入んない入んない、もう。絶対。いい夢ありがとうって。こちらこそありがとう。米役何時間や、寝る。おやつをさしてありがとう。あれ食べたらお食べです。姉さん言わんの、姉さん言わんの。18時間後に会えたら嬉しいなんて、会いに来てね。
おつまりピッピありがとう。じゃあ皆さんありがとうございました。またよろしくお願いします。バイバーイ。おやすみ。お姉ちゃんじゃない。またね、またね、おやすー。